危険ですよ。終わっちゃうかもしれない。終わっちゃう。
本来はこういう感じで撮った方がいいですね。そう、本来は。本来は。いつ入れたの？沖縄の人って入れるわけではないのか。周りは顔ちむる。どうだもん。すごいこれ。なかなか。今日のためにこれにアンティモのバケットをちょっとレンジさせて。あ、うまい。あ、よかった。多分これは塩クロワッサンってやつだと思う。クロワッサンの種類は変えてるみたい。サクッていうか食感が、肉がいいよね。食感の肉が。一番いいのものもいいと。これはね、これはね、ちょっと塩クロワッサン。これ美味しいです。これうまいです。ムッキーさんが美味しいでた。他に美味しいって言わないムッキーさんが美味しいって言ってる。言うのに美味しいって言わない。あれなんかちょうど良くなってきてる。そうですよね。僕もちょっと。でも落ち着いちゃったもうちょっと。そうでしょ。ってことは次はもうシチューと。あ、もう。あ、ちょうどいいかもしれないです。この状態の子。あんな人はパンは追加できるから。そう考えると調査できます。食い放題。そう。パンは焼きたてのパン食べ放題なんですよ。なんかね、お台場とかで行って売ってたら買いますよ。うまい。次の料理、前にパン来ましたよ。そう。自分はパン配られてる。俺もまあまあ腹が止まらない。もうまだだと思う。パン5個ぐらい来ちゃってる。プラスこれ2個来てる。まあまあ食事で。あ、来た。まいこさん。やばい、これ食べちゃう。めっちゃ取ったよ。パンチやばいな。これめっちゃくちゃ美味しい。美味しい。これ食べてもっとおかわりする。食べちゃえな、食べちゃえな。いっちゃえな、いっちゃえな。もうルッキーさん思ったんですけど、普段そんなパン食わないんですよ。食わなくないですか、パンって。こんなに食べるんですか。失礼いたします。おお、わあ、うまそう。あー、柔らかい。すごいっすね。うん、これうまい。タシいいさ。うまい。すごい。なるほど。こういうの大好き。こういうのもあったの。うまっ。
ヌックさんもずっと入れてますよね。どうしたの、見てるだけだ。いや、ここまではいけないやつって。早くないいや、パン食べてる。パンが。レモンとか入ったらすげえ嬉しいです。結構お腹がさっぱりさっぱり、モロモロソースかな。山梨県産。ああ、まあ言われば本物だなこれ。そう、こういう感じになっちゃうと大人の味だな。子供だから分かんない。いや、大人の味だけじゃないけど、なんかね、美味しいよ。いや、この間サラダのドレッシングみたいな。ああ、うん、そう、同じ感じ。ここで麺売ってるんですか？そういうことね。麺は売ってないです。買ってます。いや、本当に。顎が出てきた。あれが好きで。結局そうなっちゃう。自家製手打ちパスタって書いてありますよ。あ、でもここで売ってるんですか。はい。あ、そうなんだ。嘘の違う。違う。自家製だそうです。なんかラーメンみたいな。あんまり舐めないでもらっていいですか。何よ。こっちのせいにさ。飲みます。いや、意味だけ飲みます。今何歳なんですか。 18? じゃあ、飲めない。コーラ飲む。18でこういうとこ飲ました。高校さんですね。そうですね。で、そうなんですよ。ユウってどんなんだから。僕は僕ですね。インスタで DM で入りたい。何やるの？今時。今時。他までお米だけ。失礼します。では、あのメニューの最後にあります。追いパスタのお伺いなんですけども、どうてる。ゆきさんは大盛りでよろしい。特盛りで。特盛りで貸してました。俺も特盛りで。特盛りでマラビアタ。そうです。井上さんってお酒飲むんですか。今車の運転なんです。あ、そうか。しょうがないです。お酒飲むと、おっぱい触る。クラブで踊るっていう。そう、そういうような平気なタイプ。寿司屋ナイトってこの前行ったんですよ。あの大阪で僕らイベントでやったんですけど、みんなシャンパン飲まされたんですよ。長いなこいつ。でっけえの杯みたいな。それでもうみんなヘロヘロになったら、井上さんいなくなったと思ったら、もう帰るよって言ったら、井上さんがもうみんなが踊ってる真ん中で。そんなに吐くのまま、吐くのまま。お嬢さんがいるとったら一番見出すと思ってるの。心を復活させてるから。
お酒飲んだ。そう、陽気なタイプなんですよ。なんかお酒飲んで絡むとかじゃなくて、パーティー中なんですよ。陽気なんですよ。カラオケとか行くともう、MC みたいになっちゃう。お次やーみたいな。で、こう、だんだんどうぞみたいな感じでやる。全然ガラッと変わるんですよ。びっくりした。全然スネーカーじゃないですよ。目指す一緒の撮ってやましょうか一緒に撮っておきますチーズしかし3人ですいくよおまけが多いなおまけがはいチーズおまけが多いおまけが多いんだよおまけが多いんだよ考えてあげるやばってますもうここ3人は親友と思ってます悪いっすなんだグループライン作ってるいろんなグループ入ってるおいしいね悪意あるよ悪意あるよ生えてるからすごい凛々しいんだけどどこを見つめてるか分かんないけどめちゃくちゃ一点見つめてるの僕普通唐辛子を効かせたトマトソースの辛そうですラビアそうピリッと系すごいですねそこからこっから匂いますすごいですね結構弱いですよ入りますから突き破ってるかどうですかおいしいもうこれ一気に行くしかないおいしい醤油がさっぱり香りだそんな辛くないやっぱりなんですかチーズがそうじゃないみたいな感じでジョッキーさんどうしましたおいしいけど今じゃないからなんか聞いてないんですよ結構量食うんですねでもよく噛んでくださいね飲み込んじゃう咀嚼数が少ないから心配になっちゃうこの何が食べられたんだろうと思ってそれ何入ってるんですかこれはベーコン的ななんかそうですね多分ベーコンですねベーコンですね、はい、ベーコンのみベーコントマト野菜は入ってないと思いますトマトだけトマトベーコンですかニンニク入ってないですかそれニンニクの味がニンニク入ってないですか玉ねぎと生姜生姜大きな巻き出していましたよろしくハッピーバースデーツー何気にでも終わりだった3時半だったそうですね結構夏とかよかったって思いましたショートコースのはずなのに全然ショートじゃなかった結局途中のパンスいやうんパンだけじゃないよ4500円だったらあれになるよ。じゃあ、もうブレさんに止めてきたと。もうおせちじゃないと。
そんな入ってるんですか。もう50何入っちゃう。3回転ビチ入っちゃう。それこれも一番ウケない。一番最初のポイントだから1個だ。グレさんと俺の話でまず1個さんいつなら行けます。10月いつなら行けますか。いつかこの日なら行けますって。じゃあそこで募集しますって始まる。決めますから。やりたいことが前回多すぎちゃって前回らしいから。ただの罰ゲームみたいな。いやでも面白い。あれがいいんだよ。全然それが良かった。全然それが良かった。でも今度はちょっとやっぱお肉やりたいんで、お肉ちょっと手巻きにしたりと考えて、甘辛いのを巻いたりとか巻いたりとか、なんかいろいろやりたいことが、もうこういう風に考えてる段階でまたやっちまうんじゃないかって。危ない危ない。もうやりたい。だからもうチラシはとりあえず封印しようかと思って。ありがとうございます。今日はある種パーティーなので、この日は。そうですね。許されるところはありますよ。何しても。煽るよね。食べないくせに。食べないくせに煽るんだよね。ここは三本、信州三本のリゾット。やりすぎちゃう。だいぶこう、親子丼に卵かけご飯みたいな。原価だよ。だからそれをやりたいんだって。でもここまで爆発させなくてもなんかやれそうな気がするもんね。この一品で終わり。終わっちゃう終わっちゃう。もう魚やめとこうよ。焼き魚系が出て、お肉出て、お肉の握りかなんかやろうとしてるでしょ、俺が。またパスタ。また同じことの繰り返しだじゃん。そこを考えないでやばくなりそう。パスタ手巻きにする。パスタ手巻きにする。パスタ手巻きにする。あとバカなこと言う。パスタを手巻きにする。この間の一番の疑問だったのが、普通に栗の手巻きするじゃない。あれは、あれ別にいいですね。クレームです。クレームです。あれが一応俺の撮影ポイントだった。ここでこういうことがあったそのお肉のなんかをダブルの手巻きとか握らない。まあそれもそうよ。ナッチに行くんですよ。あとクロワッサンサンド、クロワッサンとフィレ肉のサンドはありですよ。で、そのパスタはない。リゾットが出て、クロワッサンのサンド出て、でパスタが出て、いやいやいや、結局、ゴールがどんどん見えてくる。どうなっていくんだよ、ね、結局、同じだよって。内容があるんですよ。